今回は備忘録としてちょっとナレーションを吹き込んでいきたいと思います。我々の主イエスキリストがある城に入ると、女である一人の少女に迎え入れられた。これはドイツ語の聖書の訳、ルカ10章38節、エカルトのどこの本見ても一つはここでこの話が入っているような感じだと思うんですけれど、少女である女が、イエスをその村に迎え入れたというところなんですね。で、少女でなければそのインスピレーション、あらゆるその賜物をですね、宿せない、宿せないという、宿すために、少女である必要があるということなんですね。で、少女であることも大切だけれども、女であることが魂にとってさらに高貴であるということはマイカルとは、いつも言うわけです。それについてちょっと、実践の中で考えていきたい。というのも以前からですね、これはテーマであったわけですけど、ふと視点が変わったんですね、僕の中でですね。でそれをちょっともう一度確かめたいし、その実践としてですね経験したい。で少女っていうことと反対に、例えば既婚者ということをエクハルトはよく挙げているんですけど、この既婚者というのはですね、絵を描く上でイメージがあって、こういうものを描きたいとか、こういうことを達成したいとかですね、でここまで描きたいとか、いろいろな目標を自分の中で描く前に持っているとします。そうするとそれは既婚者なんですね。一つの目標があって、それを達成して何かを得る、ということです。なぜ既婚者かというと、その既婚者、はその夫婦の間でですね、1年に多くても1回、子供を授かると、既婚者においてその実りはですね、あまりにも少なすぎるんですね。絵画を一つ描くにあたってですね、その既婚者であることによってですね、実りがあまりにも少なくなるんですね。っていうことは常にテーマとしてあるんですけれども、つまりその何かを描きたいとか、例えば絵が好きだとかですね、こういう絵が好きだとかですね、自分はこういう絵を描きたいとか、こういうものを表現したいとか、そういうものがあるとですね、要するに一つの果実、それに対して一つの果実しか得られないわけなんです。でそれも苦労して得られるようなものなんですけれども、あまりにも成果が少ない。それではあまりにも成果が少ないということなんですね。逆に何も別にビジョンを持っていない、絵心がない、そしてまた、特にこういう絵を描きたいわけでもないというところの人っていうのは、一つの太刀だけであらゆる実りがそこに、あらゆる成果がそこに生まれるんですね。でそういう意味でですね、処女である必要があるんですね。けれどもそれにもまして高貴な女ということを言うわけなんですね。でなんでその女が高貴であるかという、その、少女である人はその霊的なものですね、神から、つまり自分の精神の中にいただくわけですね。あらゆる場面で、1年に何回でももう絶え間なくいただくわけですね。それを今度女である精神はですね、少女であり女である精神はですね、それを逆に神のもとへ生み返すというんですね、エクアルトは。でここは絵画をやる人は僕は特によくわかるんですが、生み返すことでですね、いただいた賜物を実らせることができるんですね。でそれが成果になっていくわけなんですけれども、女であることっていうことがですね、以前とちょっと視点が僕の中で変わったんですね。それはいつどういうふうに変わったかというと、本当突然なんですね。はっと気づく、こうなんなのではないかと、いつも思ってたこととちょっと違うふうに思ってしまった、ということなんですね。
朝起きてみれば、あ、なんか違うかもしれないというような、そのような気づきですね。そういうものが要するにこう精神の中では何か絶え間なく進んでるんですね。でそういうところでハッと気づく段階に至る、そういうことがたびたびやはり自分 の、 あの意思以外のところで起こってくるわけですけれども、でそれを確かめる行為を絵画を通してやるということなんですね。だから僕と絵画の関係っていうのはそういうことなんですね。どういう絵を描きたいとか、こういう絵を描きたいってもちろんインスピレーションとしてあります。これでも最初はあのこの絵を始めるにあたって一つのインスピレーションになるような材料は持ってました。その日の朝、まあ、見たインターネットで見た、スズ・ロバートソン、これは、まあ、ゴッホと同じ時代の人らしいんですけれども、ゴッホに非常に似た絵ですね。すごい似た絵なんですけれども、もう少しゴッホよりも巧みな感じの古典的な絵ですけれども、まあ似てますね。すごい小島雄一さんの自画像、この2つが、まあ、少し似た毛色ではあるんですけれども、何かこうインスピレーションとして足台として一つ、まあ進んでいく、ものになるかなと思いながら、まあ、それを目標にするわけではなく、それと、まあ、婚約するわけではなく、進んでいこうということなんですね。まあ、でも総じてですね、こういう目的、哲学的目的かもしれないですけれども、こういう目的自体がですね、一つのやはり既婚者になる可能性はあるんですね。それはこれが僕の一つの知識だからですね。ということは障害になるわけです。もらったものを実らせることなく腐らしてしまう。常にこの時点でもいつでもサインして終わっていいわけですね。絵画っていうのはどこを撮っても終わりであってもいいし、始まりであってもいいわけです。そういう中でですね、見過ごしてですね、自分の目的達成のために歩いていくことによってさまざまな賜物を腐らしていくわけなんですね。けれども女であるということをテーマ、これが結構大事になってきてなってくるんですね。その一つの実りをですね、神のうちに生み返す、つまりイエス・キリストをですね、絶え間なく生んでいる父なる神がですね、こっちとしてはそれを父なる神のもとに逆に生み返すんですね。でそういうことをエクハルトはいつも言うわけです。賜物をもらう処女は多いですけれども、それを父の身元にさらに生み返すという人は本当に少ないということをいつも言うわけなんですね。神の御子をですね、神のうちに再び生み返すという行為ができるほどに、女というものは要するに高貴な魂の状態なんですね。でそういうことも目標にしてあるわけなんです。でそれが、その観念がちょっと自分の中で変わってきたと。作品を描くことでですね、一つそれは知恵ということを通してですね、解釈技術を通してですね、父の身元、また再びその御子である、神をですね、生み返すことができる、また生み返してきたと思ってたわけなんですけれども、でその生み返すことができる、その女であるマリアっていうのはですね、マルタとは違ってですね、妹のマルタとは違ってですね、陶酔にふけらずにですね、自分の仕事をテキパキするんですね。でその自分の仕事の中でですね、常にその、神にとっての恵みが、施されるわけですけど、それいちいち喜ばないでですね、しっかりと、もてなしをするんですね。しっかりとおもてなしの支度をするんですね。この時点でもですね、いろんな画家を想像できるわけです。例えばムンクであったり、オットディクスであったりですね。オットディクスなんか僕大好きですから、やっぱりどうしてもインスピレーションと脳裏にこうちらつくんですね。ジェームズ・アンソールなんていうのも思い出しますね。そういう感じですね。いつでも絵っていうのは追われる、成果が出てるもんなんですね。でそれを見過ごしてしまう、で見過ごしながらも進んでいくというようなことになっていくんです。こういったあらゆる成果、途中途中の実りはですね、あらゆるそのご褒美なんですね。その美味しそうな果物をもぎ取る、かどうかということなんですけれども、その時その時においてですね、まあ、こういうような神の賜物の恩寵がですね、自分の陶酔、つまりその喜びになっていくわけなんですけど、それをいちいち喜ばずにですね、おもてなしをするという心なんですね。
でそのおもてなしをする、その支度をする、準備をする、ということ、つまりその一時温調に喜び陶酔しないということはですね、もう熟達したことの、熟達した人のやることなんですね。で、そういう人がですね、魂にとって、一つの最高峰の形、女であることということを、見ることができるんじゃないかと思うんです。そういう人はあらゆるその分かりやすい、施しをですね、いただかずに、神のために準備をするわけですが、その準備をすることによって、この世の喜びっていうものをにいちいち目を留めない、でですね、そのとにかく、支度をすることですね、一つの、忍耐ですね、忍耐というものが生まれると思いますね。でそうすることで、あの絵の中にですね、一つの、神の御子をですね、また再び、そこでですね、まさに父のもとにもう一度生み返す、女であることになるんですね。でこの女はやはりその成熟期間、体において成熟してですね、そして、父の元に産み返す時になるまでですね、それは、見れないわけなんですが、それを、思ってですね、耐えるわけなんですね。いちいちその温調陶酔にとら、われないで、ずっとこうそれを父の身元へ生み返す準備をしていくわけなんですね。でもその大前提として少女であること、これがですね非常に大切になる。少女であることによって父なる神がその人の中にですね、イエス・キリスト神の御子をですね、産むんですね。でそれを女であることによってですね、父の身元にまた産み返すんですね。こういう構造が芸術にはあると思ってるんですね。全体として、エクハルトの説教集に書いてあることを、論じた、説明したような形になりましたけれども、その生み返すということについてですね、僕の中で、何か一つの過程が終わって、もう次の段階に入ったということを感じましたのでですね、それを、今回最初に描いた描き始めた動機としてですね、覚えておきたいということがあって、今回こうやって残しておきました。